鋼の錬金術師。物体を作り変える術、それが錬金術。錬金術師の兄弟エドとアルは死んだ母親を生き返らせようとして失敗。エドは手足を、アルは体全てを失った。俺が必ずお前の体を取り戻してみせる。鋼の錬金術師。俺たちの計画が台無しじゃん。ホムンクルス、もう生かしてはおけないわね。あいつとこんなこと考えやがるの。こんなこと、まさか兄さん。ダメだ。あれ、物体を作り変える術、それが錬金術。錬金術師の兄弟エドとアルは死んだ母親を生き返らせようとして失敗。エドは手足を、アルは体全てを失った。俺が必ずお前の体を取り戻してみせる。俺たちの計画が台無しじゃん。ホムンクルス、もう生かしてはおけないわね。あいつとこんなこと考えやがるの。こんなこと、まさか兄さん。ダメだ。あれ、